おいっす。もう今日でお盆終わりですね。まあ、ということでね、まあ、皆さんどれぐらいお盆休みがありましたか？私の会社はですね、まあ、結構休みに関してすごいホワイトで、一週間ですね、土日月火水木金土日、お休みでした。お盆ですね。まあ、トヨタカレンダーのね、会社なんで、まあ、トヨタカレンダーで働かれている方、まあ、自動車関係で働いている方、まあ、愛知県のね、まあ、自動車関係のね、会社の人たちはみんなこんな感じだと思います。まあ、土日、月火水木金土日、ということで、9連休でした。まあ、この9連休ね、どう過ごしていたのか。まあ、私、まあ、今ね、去年はね、年収250万ぐらいだったんだけど、今年はね、おそらく280万ぐらいには、なると思いますけれども、まあ、こういうね、まあ、30歳でね、この給料の、まあ、底辺サラリーマンが、この9日間どう過ごすのかっていうね、ちょっとお話をね、してみようかなと思います。まあ、まずね、まず、休み初日土曜日ですね。土曜日、何をしていたかというと、まあ、土曜日ですね、早朝に、まあ、タイミーでですね、スーパーの品出しバイト、やりました。早朝のね、バイトしまして、で、その後ね、実家に帰りました。ちょっとね、帰省ですね。まあ、さすがに久しぶりに実家があるから、つうことで土曜日、実家帰りました。だからまあ、土曜日は、実際、まあ、品出しで早朝に、まあ、2、3時間ですね、バイトしてましたね。じゃあ、日、月と、まあ、実家に、帰ってました。あ、まあ、ちょっとね、ふわっとしましたね、日、月とね。まあ、基本的に家でね、まあ、特に実家帰ってもやることないんで、まあ、勉強っすね。勉強ね。まあ、クーラーの効いた部屋で、勉強しましたね。やっぱね、実家帰ると何がいいって、やっぱクーラーがね、使えるっていうね、これがやっぱかなりでかいんですよ。うちもクーラーちょっと使えないんで、もうね、暑いんですよね、部屋の中が。だからもうこれはいかんっていうことで、まあだからね、まあ、実家でスーラーで涼みながら勉強することができる、この幸せなね、日月と、過ごすことができました。そして火曜日ですね、火曜日は、飲食店でですね、まあ、タイニーのバイト入れてたんで、だから安城の方に戻ってですね、バイトしてましたね。まあ、暑い時間にね、バイトしてました。水曜日ですね。水曜日は、まあ、午前中というか、早朝に、これもまあ、品出しのバイト入って、で、その後ね、まあ、この病院ですね。病院行って、まあ、リハビリですね。リハビリを、して、まあ、午後はまあ、ゆっくりと過ごすというか、まあ、午後はもう本当暑すぎて、もう部屋にいるのはちょっと入れられなくなっちゃったんで、安城市にね、アンホーレっていうね、図書館があるんで、そこでね、勉強しながら、涼みながらっていう感じで、もうずっと午後はアンホーレにおりましたね。で、木曜日はですね、まあ、滝沢メンテナンスの方ですね。滝沢メンテナンスの方で、まあ、消防設備点検のお仕事、丸一日させていただきましたね。まあ、これはね、これが一番、この日給としてはかなりでかいですね。これがもうダントツででかい。うん、やっぱこの仕事があるからこそ今は私は今生きていると言っても過言ではないというか、今や飯食えてるのは本当に、まあ、滝沢メンテナンス様々っていう感じではあるんですけれども、本当ね、ありがたいですね。まあ、木曜日、丸一日働かせていただきました。で、金曜日ですね。金曜日は、石川県行ってました。石川のね、永平寺っていう、まあ、修行僧が100人ぐらいいるね、でっかいお寺があるんですけど、そこ行ってきました。まあ、なんで行ってきたかっていうと、うちのおじいちゃんがね、去年亡くなったんですよね。で、まあその、まあ遺言みたいな感じで、まあ、要は遺骨というか、遺骨の一部を、まあ、永平寺に、納めてほしいということで、まあ喉仏ですね。喉仏だったっけ？違ったっけ？なんかね、その、まあ結構その大事な部分の、まあ遺骨というか遺灰を持ってですね、まあ永平寺に、納めに行くと。で、そこで、まあ、ちゃんとその、まあ、納骨の儀みたいなのをね、取り行ってもらうっていう感じで、まあ、永平寺行きました。まあ、うちのじいちゃん結構その、信仰深いんですよね。仏教徒なんですけど、結構信仰深くて、もうなんか結構そういうね、まあ、うちのばあちゃんが亡くなった時もそうだったんだけど、結構こう、信仰深くね、お寺とのつながりがある人なんで、まあ、ただ私は仏教徒じゃないんですよね。まあ、うちの母親側の、じいちゃんなんで、まあ仏教なんですけど、まあうちの親父がですね、まあこれがまた変わってて、仏教じゃないんですよね。ちょっとね、これはまあ宗教絡みの話をすると、こう争いにね、繋がるかもしれないんで、私がね、まあ何の宗教を信仰してるのかっていうのはね、まあ特に話すつもりはないんで言いませんけど、まあただ、まあ仏教徒ではないんですよ。うちの親父は。もうね、なんでだよって話しちゃうんだけど、まあ仏教徒じゃないんで、まあそれの繋がりで、まあ私もまあ仏教徒ではないから、だから一応まあね、お経を唱えてもらって、なんかこうね、ありがたいお話を聞いたりはしたんだけど、まあただちょっとなんかこう、気まずいよね。
ちょっと宗教が違うからさ、なんか、気まずいよね。すごいなんかちょっと気まずかったですね。いや、周りはね、関係ないよね。私が仏教じゃないことは知らないからみんな。で、まあ金曜日、まあそんな感じで、ちょっとね、石川県でね、まあ旅行みたいな、半分旅行みたいな感じで、ね、まあいろいろやってましたね。あ、石川じゃねえか、福井だったわ。ごめん、福井県でした。ね、福井県で、まあなんかこう、ごま豆腐とかね、すごい有名なんで、ごま豆腐をね、もう、3箇所ぐらいでごま豆腐食いましたけれども、まあそんな感じで、まあ福井県の方にね、行ってました。で、まあ土曜日は、まあちょっと午前中までね、まあうちの実家の方にいて、まあ午後から、まあ丹上の方でね、まあ飲食店のバイトあったんで、まあ飲食店でね、働きました。で、日曜日ですね、まあ今日なわけなんですけれど、今日も、飲食店でね、バイトしてきました。はい、まあということでね、まあタイミーで、まああっちやこっちやで、働いてきましたけれども、まあ、実際、じゃあこの1週間でいくら稼いだのか、まあ、ここの9日間でいくら稼いだのか。まあ、簡単に言うと土曜日は、早朝スーパー品出し、で、日月と、まあ、ゆっくりお休み、特に働かなくて、火曜日飲食店、で、水曜日早朝品出し、で、木曜日滝沢メンテナンス、で、金曜日は、福井県、で、土曜日、飲食店、日曜日飲食店、ということで、6日間働きましたね。はい。6日間働いて、計算したんですけれども、3万4000円ですね。3万4000円稼ぎました。まあまあまあ。まあ、ぼちぼちじゃないですか。はい、まあね、まあ、だから、まあ、9日間休んでいて、まあ、6日間働いてたっていうような感じなんで、だ実質ね、まあ、ただ1日は福井県行ってたんで結構忙しかったんで、実質、まあ、このお盆でですね、ゆっくりできたのはこのたった2日間と、いうことではあるんですけども、ただその、まあ、タイミーの、まあ、消防設備点検のね、滝沢メンテナンスのお仕事は、丸1日仕事だったんですけれども、それ以外のですね、まあ、タイミーのお仕事とかは、まあ、所詮言うて、まあ、3、4時間なわけですよ。まあ、一番長くて5時間。まあ、その5時間っていうのも、まあ、最初3時間の予定だったんですよ。最初3時間の予定だったんだけど、まあ、ちょっと忙しくて結構、まあ、お盆っていうのもあって結構忙しくて、もうあと2時間入ってほしいって話で、それで5時間に、まあ、なったんですよね。はい。だから、まあ、実質一番長くても5時間。短いと2時間半とか。まあ、まあ、やっぱスーパーの品出しのバイトとかだと、まあ、2時間半とか、3時間とか。そんなもんなんで。だから、まあ、自由な時間は結構多かったんですけれども、ただ丸1日休みっていうのは、最初の日曜日と、月曜日と、この2日間だけだったと。いうことになりますけれども。まあでも、まあいつになく充実したお盆をね、過ごすことができたんじゃないかなと、いうふうに思いますね。まあやっぱりね、まあ、ね、本業の収入が今、まあ給与交渉して一応月給21万に、上がりましたんで、まあ今回ですね、3万4000円稼いだということで、21万足す3万4000円は、24万4000円。あ、24万4000円あれはさ、まあまあじゃない。月給24万4000円はまあまあだと思いますね。やっぱ25万近いわけだから、うん、まあまあ稼いだんじゃないかなと思いますね。まあ、とはいえね、求人、私のこの今のね、本業のね、求人票には26万って書いてあったから、ね、これだけ頑張ってもまだあと1万6000足らんわけなんだけれども。まあということでね、まあこの底辺サラリーマン、1週間、頑張ってやってきました。ということでね、ぜひ皆さんまた明日から、ね、お仕事の方頑張っていきましょう。私も頑張ります。それじゃ、バイバイ。